帰ってきてハイエースを見ております。はじめガタガタがですね、シフトリンケージ、こういうのをこういう風にするのがついてて、このガタがなんか似たような音だったんですけど、ショック物資はですね、昨日も見たんですけど、こんななわけですよ。で、特にウレタンって潰れちゃうんで、リフトで上げるともうシュシュシュって潰れちゃうんですよ。で、右もそうだったんですけど、いやこれ何かなと思って、ちょっと今外しちゃったんですけど、なんでこうショックがこう動くんですよ。何かなと思ったら下のブッシュがゼロでした。そりゃなるわな。よく受かったな。まさかこうとは思わないから、これでダンパーの音、ダンパーの音っちゃ音だけど、やっぱねこのウレタンのブッシュダメなんですよね。潰れて粉々になっちゃうんですよね。ハイエースのバンプラバーとかもそうなんですけど、砕けちゃうんですよね。ショックブッシュって86のでもつくかなと。後ろの上側ももうダメなんですよね。まさかこんなになってるとは思わなかったな。ねえし、でも1G かかっちゃえば多分こう圧縮さで、しかもこれショートストロークだろうけど、圧縮っていうかねされちゃうから分かんなかったんですね。昨日の夜中じゃしょうがないですね。でもオイル漏れもすげえんす。結構昨日洗ったつもりなんですけど、昨日はリフトは夜中だったんで上げなかったんだけどダメですね。ちょっとあっちも外してみます。